おはようございます。2023年あゆのともつり第21回目になります。今日は板取川上流へ来ました。今日は一応納棺ということで、なんとか1匹釣って納棺したいと思います。よろしくお願いします。よいしょ。なんだ、ウグイかよ、バカ野郎。違うか。お、しょ。お、肩、違った。よっしゃ。肩。よいしょ。
通りでしょう。1、2、3、4、5。お疲れ様です。2023年鮎の友釣り21回目は釣果は5匹でした。今現在お昼の12時です。今日はこれで終わりたいと思います。また来年鮎の友釣りをやった時はよろしくお願いします。お疲れ様でした。